じゃあ今日はあなたも残業時間をもう今日から減らすことができる3つの方法を紹介したいと思います。で、実際にやるとすっごい楽になるテクニックがあって、それは50分間のタイマーをかけるのね。で、一つのことだけにフォーカスして50分の時間、そのこと以外は何にもしないの。だからメールもチェックしない、電話も出ない、ね、人とも話さない、ね、遊ばない。本当にパソコンが必要じゃなかったらパソコン消しちゃう、ノートだけでできるんだったらそれだけみたいな感じで、その一つのことだけに50分フォーカスして、で50分終わったら今度10分の休憩を取るので、また50分のフォーカスをして、で今度10分の休憩を取るのね。でその50分を2回やったら今度30分間フォーカスするのね。で30分が終わったら長い休憩を取るんだけど、だいたいこれをやっていると本当に昼ご飯の時間になるんだけど、このフォーカスのやり方で仕事を進むとものすっごい効率で仕事が進んでいくの。なぜかというとね、人間の脳って一つのことにフォーカスしてできるように作られているのね。二つのことをフォーカスしてやろうとしていても、実は科学者たちが脳にケーブルとかつけて測ってみたら、一つのことに短時間集中してパッてこっちの別のことに集中を変えてジャグリングをしてるわけよね。で、効率を上げるんだったら一つのことにフォーカスして、それが終わったら次のことを始めるの。この一つのことをやっている時にこっちにスイッチしちゃうと、またこっちに戻ってくる時に今どこだったっけって戻ってきて、集中のレベルを上げる時間までにちょっと時間がかかっちゃうんだよ。だからこの50分間の間、一つのことをやってる時になんかメールとかチェックしちゃって、で10分ぐらいですね、それでやってると、10分間その作業に一番大切じゃないことに使っちゃって、また一番大切なことに戻ってくると、さっきの集中が高まった状態に戻るには本当に10分から20分かかっちゃうんだよね。でそうすると30分間の時間をロスしちゃったっていうことになるので、午前中に30分間の時間をロスってするのは本当にもったいないことなんだよね。だからこの方法を使うと本当に2時間半で、普通だったら6時間とか8時間かかる仕事がパッて一発でできるようになるので、8時間かかってる場合は必ずなんかいろんなことを一緒にやろうとして、もう午後の効率が悪い時間とかにそれをやろうとすると、やっぱり朝ね、誰もいなくて集中できる時間にスパーってやった方がもうすぐ早く終わると思うんだよね。で、メールをチェックするっていうのはサラリーマンね、会社仕事やってて必要なことなんだけど、できるだけこれもまとめて決まった時間でやってもらいたいよね。例えば僕は午後の12時か1時にメールをチェックして、また3時にチェックするのね。午前中にメールをチェックしない生き方を選んでいるので、なぜかというと、僕は自分の仕事、自分の会社の中で一番大切なことをしていて、メールをチェックすると他の人の一番大切なことがバーって入ってくる時があるんだよね。で、それがプレッシャー、ストレスになっちゃって、あ、やべえ、これやらないとダメだなってなるんだけど、今僕はこの午後にメールをチェックするっていうことをみんなに説明しているから、本当に至急だったら電話かけていいんですけど、午後の12時まで待てることだったらメールで送ってください、必ず返しますっていう働き方をして、この午前中の時間の効率をもっと高めているんだけど、俺は普通の会社で働いているとものすごい難しいことだと思うので、これをどうやってやるのかっていうと、普通の会社で働いていたら朝仕事を何をするんだ、一番大切なことは何かって決めるときに、決めた後にメールを軽くチェックするのね。で、それがこのメールを答えることは今仕事で一番大切なのか、ね、マナーだけなのか、それかこれは12時まで待てるのかっていうことを決めるので、待てるんだったら待てるようにして、で一番大切なことを最初に終わらせちゃうので、
それが終わったら午後とかにメールをいっぱい返したり、もう午後なんてもうぼーっとしてもできる作業、ホールにね、紙にさペーパーパンチで穴開けたり、コピー作ったり、なんか印刷したり、誰か外出して誰かと話したり、でそういう時に午後の時間を使うと、午前中の時間にもっとフォーカスして、あの残業時間が減るような作業がガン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 進んでくるんだよね。じゃあ実際にこの3つの方法、最初は一番大切な仕事にフォーカスする、2つ目は 80-20 の法則を使う、で3つ目はその午前中に一番大切な仕事を終わらせるっていうことを実際に使っていくのは、まあひょっとしたら難しいかもしれないんだよね。今の上司がそれを許してくれないとか、今の環境だったらそれは難しい。でここのお願いは、できるところからやり始めてもらいたいの。だから全部を一発で明日からやるぞっていうのが難しかったら、少しずつやってみて、そしたら必ず効果は出てくるから、ね、さっきも言ったように残業っていうのは長期的にやると効果が上がらないよね。で僕個人も本当に残業に慣れてて、でサラリーマンやってた時、それとジムのマネージャーやってた時はものすっごい残業してたのね。もう本当にジムのボスから怒られたぐらい残業しすぎてたの。もちろん残業代とか出てなかったんだけど、やっぱりその仕事をもっとしたいっていうのもあったかもしれないけど、最初は楽しいんだけど、ずっと残業していくとなんかやる気がなくなるっていうか、希望がなくなるんだよね。で本当に落ち込んでくる状態になって、楽しいことがなくなってくるっていう人生を過ごしてたの。だから僕は本当にもう本当に日本のサラリーマンにもっと楽して楽しく、もう仕事って大好きで楽しいものだから、そういう感じで仕事をやってもらいたいので、僕はこの平成の働き方っていうのは、自分が大好きなことを仕事にして、でその才能を育てていって、一つのことを続けていく、そうすると才能が成長して収入も増えてきて、で自分が作ったことでお客さんが喜ぶ、でお金が生まれていく、それが平成の働き方だと思って、平成ビジネススクールっていうのを立ち上げた。で平成ビジネススクールではオンラインで学校みたいなのもあって、クラスが取れて、で実際にセミナーとかでライブでクラスも受けれますので、ぜひもしこういうのにね興味があって、短時間にちょっとビジネスの塾でも行こうかなって思ったら、ぜひ平成ビジネススクール .com に遊びに来てください。待っています。 Facebook の COO のねシェロル・サンバーグが、彼女が5時半に仕事を終わらせるんだったら、きっと僕たちもできるよ。Thank you so much for checking out Chris の部屋 and I'll see you next time. Adios, amigos. で、仕事っていうのは人生起きてる間ね、もう社会人になって起きてる間半分することなので、マジ聞いてください。ね、仕事ってさ、やっぱり自分がやったことが楽しくて。